にちは、メイキャンです。はい、今回もマインクラフトサバイバル実況をやっていこうと思います。こののんびり開拓サバイバル、前回は旅路の遺跡のアイテム発掘とロマン発掘作業をして、自動作業台、新ブロックの自動作業台を使って5つの装置を組み合わせ、小麦の生産から俵への圧縮まで自動でできる風車のついた本拠点外装をとうとう作りました。今回はがっつり内装を作って、いよいよ腰を落ち着けてこの地に住み着こうかなと思っています。それでは今回もレッツゴー。実は前回襲撃者の戦いや大きな木の作り方などがっつりカットしたシーンが多かったので、今回は冒険には行かず内装単体コースにするかも。そしてそんな中とうとうリプレイボットが出て大変ありがたいです。もっと開発者の皆様、本当にいつもありがとうございます。さあ、それでは内装をやっていきましょう。新しいモッドを入れましたよ。座れるやつ。やっぱ座れるとテンション上がりますね。ということで、シットモッドというモッドを入れました。さあ、内装を作っていくわけなんですが、拠点といえばメイン倉庫で、なおかついろんな作業ができるのがメイキャンにとっての拠点ということで、各種便利な装置やお部屋を作っていきたいと思います。今ね、悩んでるところなんですよ。自動仕分け装置をつけるか、それともこのまま手動にするかっていう。自動仕分け倉庫を作りたいタイプなんだけど、今村の状態でこんだけ建物が密集してて、今度あっちに町を作る予定なんですよ。だからね、絶対重くなるっていうことで、自動仕分け倉庫はやめておこう。ホッパーを尋常じゃなく使うもんね。はい、ということで、ひとまず1階部分の倉庫はこんな感じになりました。素材と入手方法が似ているものをギュギュッとカテゴリーでまとめて、その中でグラデーションにして収納しています。チェストは樽の50倍重いらしいのと、シュルカーボックスが今私たくさん手に入るので、こんな感じで樽とシュルカー、あとは今まで各地に作ってきた建材別倉庫をうまく活用していく予定です。そこにすぐアクセスしやすいようにネザーゲートを作ってあります。小回りの良さを重視した倉庫にしてます。重くなりやすい額縁メインの仕分けはあんまりしなくなっちゃったんだよね。これだとブロックの見た目も参考にしてブロックを選びやすい、一石二鳥なんだよね。地形に合わせて外装から作っているので、こういう段差ができちゃって、ちょっとね使いにくいかもしれないところがあるのはご愛嬌。高低差っていうのは建築の見た目っていうおしゃれさ的には有利なポイントだよね。それでは今回第1の装置を作っていきます。今回目指したのは燃料補充を私がしなくても自動で完結してくれたら楽だと思いません？そういう装置を目指していきたいなと思ってます。アップデ前もだったらね、溶岩がダントツの便利さだったかなと思うんですが、自動作業台の導入によって1位に再び返り咲きそうなのが昆布ブロックだなと思っています。ということで、この家の中に作るスペース的に完全に自動っていうのは難しいんですが、溜まれば溜まるほど私の手から離れてくれるみたいな、そんな自動かまどを目指して装置を作っていこうと思います。自動分配式の自動かまどを6連で作っていくよ。そんなに多分大きくなくてもいいんじゃないかなっていうのを思ってるんだよね。はい、ということで、ここ1マス離して、ここ1マス上げた場所に6個かまどを並べます。そうしたら後ろからここに燃料を送るためのホッパー、ここに焼きたいものを送るためのホッパーをまっすぐ接続します。はい。で、このホッパーの隣に建築ブロックを2つ接続します。そうしたら、この端っこの部分にパワードレールを端っこまで引いていって、この最後のこの部分にパワードレール。今度注意しなきゃいけないのがレールを並べる順番です。こっち側にまずパワードレールから敷いてしまうと、こことここでつながってよくわからない動きをしてしまうので、今度はレールから引いていきます。はい。そうしたらパワードレールを置きます。で、レバーでもトーチでもどっちでもいいんですが、銅の照明とかで赤石がさらにまた必要になったので、赤石をケチるために節約するために
レバーを使ってここのスイッチをオンにします。そうしましたら、ここの部分、このパワードレールに向かって、はい、こう不等化ブロック、建築ブロックを置きます。で、ここにブロックを置いたら、ここはレッドストーントーチ。そうするとここに電源がつきます。そのレッドストーントーチの反対側の部分に行って、ここにスイッチをつけます。そうしたら、ここのレッドストーントーチの上にレッドストーンランプをつけることで、これがオフになってるかオンになっているかを分かりやすく可視化させます。ここじゃないとね、可視化してくれなかったんで、ここに置いてみてください。で、ここにテスト付きのトロッコを置きます。はい。こんな感じで走ってますね。スイッチをオフにするとこっち側で止まっていてくれます。ここが2マスになっているのは、これね、ちょっとだけ1マスよりもチェスト付きトロッコの方が大きいんですよね。なので、ここにもこのチェスト付きトロッコがかかってる判定になって、どんどんこう1マスだけだとこっち側に落ちてっちゃうんですよね。それを防ぐためにここにブロックになってます。はい、そうしたらですね、ここにチェストを設置します。これは精錬したアイテム、焼き上がりのアイテムが入るようなチェストです。で、このチェストに向かってホッパーで焼き上がりアイテムが送られるように接続します。ここを塞いでおいて、こんな感じ。で、こんな感じで自動6連分配かまどが完成しました。これに入れて走らせることで、この偏りが少なく焼くことができると思うんですよね。これもね、いろんな皆さんが研究してくれた8連とか16連とか、そういった中で私が6連っていうコンパクトサイズにアレンジしたものを使わせていただいてます。そしたらここに今度は自動作業台を接続していきましょう。はい、自動作業台で今度は昆布ブロックを作ってもらおうと思います。そのできた昆布ブロックを送ってもらうのがこのレールに向けてホッパーを接続。このホッパーの上に昆布ブロックが送られるチェストを接続します。そうしましたら、このチェストのすぐ下、真下に自動作業台をこっちの向きで置きます。手前側向きですね。そうしたら、前回の動画で説明したようなのと全く同じ感じで装置を作っていきます。レッドストーンコンパレーター、マトブロック。ここに赤石を置いて、レッドストーンリピーター。で、奥に分かりやすいようにレッドストーンランプですね。このランプが点灯している時に、この作業台が1個ものを作ったよっていうのを分かりやすく目に見えるようにしているっていう感じですね。で、今ここに赤石動力接続したじゃんって思うかもしれないんですが、すごいね、低頻度で一瞬しか光らないので、一瞬ね、このホッパーたちが止まっても平気かなっていうので、ここに赤石を置きました。そうしたらここにレッドストーンコンパレーターを比較する動力の強さをインプットします。ここにコンポスターを置いて、やっぱりマックス。前回のと全く変わらないですね、ここまでは。これで自動作業台自体の仕組みはできました。そうしたら、ここからこの自動作業台で作ったものがここのテストに行くようにしたいわけです。その仕組みを作っていきます。この自動作業台の前のここのブロックを開けてソウルサンド。そうしたら、ここはガラスブロック。ここは埋めちゃいます。乾燥した昆布ブロックを入れるためのかまど系のものが分かりやすいようにここを作っていきたいので、そっちを先に作っちゃいます。この自動作業台に向かって乾燥昆布を送るためのホッパーを接続。で、このホッパーの上に乾燥ブロックを焼くかまどを接続します。で、このかまどに向けて、今度、燃料として昆布ブロックを送れるようにホッパーを接続していきます。はい、こんな感じですね。そうしたら、ここを一応ガラスで塞いでおいて、この隙間とかにもちょっとブロックがいっちゃうことがあるので、それをね、ちょっと防いでます。この自動かまどの上に、ホッパーを接続。この上に一時的に生の昆布をストックしておくための樽を接続します。これね、永遠にこう稼働していると、生の昆布が1個入るたびにこのかまどがね、動いてしまって、すぐに昆布ブロックを消費してしまって、確実に効率が悪いんですよね。逆に無駄が出てしまうことになるので、ここのホッパーを後で止める機構をくっつけます。ここを
こう触れるけどここを塞いでるよみたいな感じで階段ブロックを逆さまにつけてレッドストーンランプをつけます。レッドストーンランプをつけることでこれがオンになっている時、これが明るくなっている時にここのホッパーの動きが停止することになるんですよね。なのでこの昆布が下に向かって送られない、つまりこれが焼かれないっていうことなんですよね。これでこの樽の中にある程度昆布が溜まってからこれをオフにすることでこのね昆布を焼き始めようじゃないかっていう、そういう感じの作戦でやっていきます。そうしましたらここの続きに戻ります。ここはね水流エレベーターでございます。とりあえずひとまずこんな感じで上に伸ばしていきます。でここの前はわかるようにガラスで覆っといて、でここねガラスを置いてここにホッパーで流れるようにします。そうしたらここをこうやって覆っていって、はい、こんな感じになりました。そうしたらこの中に水入りバケツでこういう風に流します。下まで行って昆布をかけて昆布を育てて、なんでで下まで降りて昆布をゲットします。昆布ブロックがこのチェストに送られる仕組みを作りました。ここを塞いでおきます。でここですね、ちょっとここを一回壊して、でこれ今度下からちょっとつけます。はい、こうすることでここからこのホッパーにアクセスしたり、ここのチェスト付きトロッコにアクセスしたり、あとはですねこのラージチェストにアクセスしたりできるようになるので、こういう風にここ付け直しました。はい、ということでここまでで生の昆布を焼いて自動で昆布ブロックに加工して、それを燃料として回す機能を作りました。それでは昆布自動収穫機を作ってここの樽に生の昆布を送っていく仕組みを作りましょう。これもね昔からよくあるやつですね。ちょっとロスとかが出るかもしれないんですが、割と放っておけるタイプの装置を作っていきます。まずねこの隣のこの部分に一応私が調べた中ではピストン前の水源がなくなってしまうのを防ぐ意味でソウルサンドを置きます。冷やす目程度に置いておきます。はい、そしたらここにピストンを設置していきます。でこの下に昆布の成長促進のために明かりブロックを設置していきます。でなんだったらここをこうしてここにも成長促進のブロックを置きます。でここの部分はちょっと覆っておきます。でこの後ろに回ります。この時にこの部分にこんな感じでブロックを置いていきます。そしたら今度こっち側から後ろ側から向こうを向いてオブザーバーを設置していきます。はい、そうしたらこの上にここにねホッパーをつないでいきます。この樽に昆布が回収されて送られるようにホッパーを接続していきます。そうしたらあとは外装をどんな風にするのかとかそういうのにもよるんですよね。取りこぼしは多くなるけどおしゃれさを優先してみるとか、そういうチョイスもあると思うんですけど、あとはガラスブロックの方がいいんですが、このね銅のトラップドアの見た目がねすごく良くて、こんな感じでちょっと銅のトラップドアをつけます。ここに石のレンガを覆っていって、ここにまた動力源みたいな感じしません？動力炉みたいな。そしたらねここを塞いでいきます。でこの中に水を入れていきます。装置に水を満たしていくとき下から順に水を入れていってね、これ大事です。死ぬ。ホッパーの上には水を入れずに水流の状態のままにして、ホッパーの方に水が流れていく、アイテムが流れていくようにしておいてね。
はい、昆布を植えました。そしたら、ここ上の部分を塞いでおこう。ここを登って、この上にレッドストーンダストをパラパラっと振りかけて OK。 はい、これでパッと見動力炉みたいな昆布自動収穫機ができました。この中で不思議なエネルギー回ってそうな見た目っぽく見えるね。これでこの昆布が溜まっていって回収されていって、このね樽の中に回収されて、で下にこれをオフにした時に流れていくみたいな感じで、焼けたらここから上に上がっていって、ただ1個ずつ行くとこっちに優先して入っちゃうので、ある程度こっちに溜まるまでは向こうに溜まったものを一回こっちに移すっていうような作業がちょっと必要になるかなと思います。はい、そんなわけで最初は若干手がかかるかもしれないけど、燃料が溜まれば溜まるほど、あとは放っておいても大丈夫なはずの自動6連かまどを作りました。黒曜石製造機作っていきます。この装置の大元は動物のお家のチュートリアルですごく有名なアクアさんというクラフターさんのライブを参考にして作らせていただきます。めっちゃ装置に詳しい方なので、ぜひぜひアクアさんのチャンネルの動画もご覧ください。まず奥行きが6マス必要です。1、2、3、4、5、6、ここまでですね。で、横幅が5マス必要です。こんな感じかな。ではここに装置を作っていきます。まずはここにこんな感じで樽の方が軽いので、今回樽を置きます。ここに黒曜石、ここに空になったバケツが入ります。それではホッパーをここにつないでいきます。ここのホッパーの1マス下の段を掘って3マスぐらい掘っときましょうか。で、ここ装置あるぜって分かりやすくするために、地下から掘っちゃったらたまらないんで、自分に対する目印でここの床を変えておきます。ここに1個ブロックを置いて、ここに対してレッドストーントーチ。で、これに向けてレッドストーンリピーターをトーチに向けて置きます。そしたらこの上にこんな感じでブロックを置いて覆います。で、このホッパーの上から奥に向かってコンパレーター。で、このコンパレーターに向けてホッパーを設置します。ホッパーの向きにコンパレーターが存在する感じですね。今回ちょっとね、前回までとかとこの機械の長さが違うんですが、アイテムの数によってちょっとこの導線の長さが変わるので、そこはご注意ください。今回はこの長さですね。はい、ということでこれであとはこの中身ですね。コンパレーターの方を向いている、つまり銃を向いているこの中にこのご視聴ありがとうございますっていうのとバケツを入れます。はい、これでここにバケツが振り分けられるような仕分け装置ができました。それではここに、定期的に溶岩を吐き出す装置を作っていきます。こっち側に向けてディスペンサー、ここの、仮ブロックに向けてオブザーバーをディスペンサーの側から設置します。はい、こんな感じですね。で、このディスペンサーの下の部分にタイマーをつけたいので、この足場ブロック、これ仮ブロックに向けて、ホッパーを設置。このね、オブザーバーの顎の下にホッパーを向かい合わせで置きます。で、このホッパーの後ろ側に、ここですね、建築ブロックを置きます。両側に置きます。そうしたら建築ブロックの上にコンパレーターを外向きで置きます。そしてまたこのコンパレーターの外側に建築ブロックを置きます。これでこのホッパーの中に物が入った時にそれを察知して信号を送る仕組みが今作られています。この建築ブロック、ホッパーの先にある建築ブロックの上に赤石を置きます。この赤石に向けて粘着ピストンを両方に設置。空いてる方にレッドストーンブロックを設置します。必要なブロックを8個置きます。これでタイマーが接続されました。この入ったブロックがカウントダウンですね。どのぐらいの速さで、どのぐらいの長さかな、どのぐらいの長さで装置が動くよっていうのを指示するブロックになります。
その装置を止めるためのレバーをつけます。これ下げるとね、止まってくれるんで。はい。そうしましたら、今度は黒曜石を流し込んでくれる装置ですね。このホッパーに向けて、ホッパーを設置。レールを設置。ホッパー付きトロッコを設置。で、ピッケルで壊せないブロックの中で最も硬いブロックが作業台らしいので、その作業台を設置します。ここのレールを一回破壊して、よいしょ。これに向けて仮ブロックを置いた後にピストンを設置。で、これを下にドカーンとすると。はい、これで、このホッパー付きトロッコがアイテムを回収してくれて、このね、壊せないアイテムでここにこう蓋をしたみたいな感じにできました。こんな感じで覆っておいて、で、今塞いじゃったんですが、この部分ね、この作業台のここの部分に階段ブロックを設置します。で、ここは見やすくしたいからガラスにしようかな。ここをガラスで塞ぎます。で、このガラスの脇になんかこんな感じでこう水流を止めるための仕組みを作ってください。そうしたらこの階段ブロックに水をまいて、このディスペンサーの上にホッパーを接続。このホッパーの上にチェスト。で、このチェストに物が入ってるかどうかを分かりやすくするために、建築ブロックを伸ばして、ここにレッドストーンコンパレーターで物が入っている時の信号を感知するようにして、レッドストーンダストで伸ばして、ここにマットブロックで信号を吸着させて、レッドストーンランプを置きます。これで、ここがね、光ってくれるようになりました。ここに物が入ってるとね。これで、スイッチオン。で、この作業台に向けて、ホリホリを永遠にしていると、こんな感じで、ちょうどいいタイミングでね、黒曜石が出てくれると。そういう装置をアクアさんが作ってくれました。はい、それでは、この横幅11、奥行き4のところに3つのクラフト装置を導入していきます。1つ目は今まで散々紹介してきた1つのアイテムで9つのスロットが埋まった時に自動でクラフトしてくれる自動クラフト装置。もう一つはその自動クラフト装置だと補いきれない1個のアイテムだけでアイテムをクラフトする。例えば原木から板材みたいな感じのね、材料をクラフトする自動クラフト装置。そしてもう一つが複数材料から自動で物をクラフトしてくれるクラフト装置の3つの装置を作っていきます。散々今まで紹介した自動クラフト装置1個目ができました。それではもう一つ作っていきましょう。こっち側に網網を見せたいので、装置の奥の方から設置。ここにホッパーを置いて、はい、こっちが材料のアイテムを入れる方。こっちが仕上がりアイテムが入る方と。で、その裏側にオブザーバーを設置します。またこれ向かい合わせになるように設置と。はい、これでここのね装置自体は完成してるんですけど、ずっとついたり消えたりするのが私は気になるので、これをね止めるための機械をつけていきたいと思います。そうしましたらここの1マス開けて上に粘着ピストン、この上に不透過ブロック、これに向けてレッドストーンダストで、この樽の上によいしょ、何でもいいんですけど、ちょっと装置が動いてるか消えてるかが分かりやすくするためのレッドストーンランプ、これに向けてスイッチをつけて、はい、これで止まります。これだけ簡単。はい、これで、2個目の装置もできました。それでは最後のここのね場所に複数のアイテムで作る自動クラフト装置を作っていきます。めっちゃコンパクトなの見つけたんです。まず一番奥に自動作業台上向きで、この上にホッパーを置きます。そうしたらこの自動作業台の方から、オブザーバーを置いて、そのオブザーバーの前に音符ブロック、ここオブザーバーの上にホッパーの上からレッドストーンコンパレータで、この先に不透過ブロックで、このホッパーの中にこの鉄塊9個を入れます。9つが埋まったタイミングで時間を計ってクラフトしてくれるっていう感じの装置ですね。そうしましたらここに今度
自動クラフトしたいものを実際に自動でクラフトしてくれる装置をつけていきます。ここにカンペ用っていうんですか、レシピを見る用の作業台を置きます。その上に自動作業台を置きます。で、自動作業台の両側にホッパーを設置。この3つの上に樽を設置します。チェストでも大丈夫、もちろん。そうしたら、この両側、このホッパーのものを受け取ったよっていう信号を検知したいので、ホッパーの後ろにレッドストーンコンパレーターが置けるように不透過ブロックとレッドストーンコンパレーターを置きます。そのレッドストーンコンパレーターの先に不透過ブロックを置いて、その不透過ブロックの先にレッドストーントーチ。これで実際回路自体は完成なんですが、ここのね、ものが埋まった時に、この装置が動きを停止する停止装置、安全装置を一応つけていこうと思います。ここの樽の部分にレッドストーンブロック、真ん中のコンパレーターの上に不透過ブロックを置きます。で、この樽が埋まったことを検知するためのレッドストーンコンパレーターで、この上にレッドストーンダストを設置。はい、ということで3つの装置をここに入れました。あとはここをいい感じに飾り付けをして作っていきたいと思います。完成！こんな感じになりました。ベーシックにって思っているくせに、ついつい趣味の沼に足を突っ込んで、気がつけばこんなことになっています。子供の頃ツリーハウスに住みたかったから、ついついゲームでのお家はそういう感じにしがち。整然とした部屋じゃないし、間仕切りもないけど、個人的にはお気に入りのお家ができました。時間がないので装飾部分はすっかりカット。それでは歩いて見ていきましょう。はい、まずそれではヘビーユーズなこの1階から入っていきましょう。途中で差し挟んだ感じのままですね。このね、入ってすぐこの樽の中によく使う素材のシュルカーボックスを入れてすぐに取り出せるようにしています。で、入ってすぐ寝たい時はここのベッドで寝れると。ここね、段差を上がると外装を突き抜けている木があったと思うんですけど、木が生えてます。今回の木は2種類の木がお互いに絡み合って成長している連理の木。ここに作業しながらすぐに寝られるようにハンモックをつけています。こっち側には工業細工スペースという体の回路系倉庫。はい、こんな感じで昆布ちょっとここから飛び出ちゃうんだけど、最終的にこんなスタイルになった動力炉っぽい昆布収穫機、キッチン風かまど兼食材&職業ブロック倉庫です。これ薪っぽく飾り付けした棒倉庫ですね。これは牛乳缶あるじゃないですか。あれを頑張って再現しようとしたケーキ用もしくは呪いを解く用のミルク入りバケツです。で、ここに卵ですね。これ卵トレーっぽいっていうね、小物アイディア集から。で、これもお肉。で、ここに、はい、生のお肉が入ってるよと。これね、すでに紹介した作り方でできるので割愛したんですけど、2階に竹自動収穫機からの竹ブロック自動製造機を経由して、ここにね、溜まった竹ブロックを建材に加工します。ここに竹ブロック放り込んで、ここで加工されたものをここに入れてこう放り込んだら勝手に作業台になってくれるよとか、そしたらこれを持って今度ここですね、ある程度数を入れておく必要はあるんですが、
ここにこんな感じで素材を入れて、で途中でね、この中身がなくなると止まっちゃうことになるんですけど、全くレシピにならないアイテムとかを入れておくと作ってくれます。すごくねコンパクトだし、めちゃくちゃ便利だなと思ってます。はい、地下に降ります。割とねヘビーユーズだからここから降りれるようにしてあります。とあるアニメの研究所をイメージした植物倉庫です。割と再現率高い気がする。銅の照明とグリーンの相性がめちゃくちゃいいなと思ってて、なんかいいわっていう感じですね。はい、この奥に進むと大樹の根の部分にたどり着きます。ロマン設定でよくわからない光を放つクリスタルを抱えてもらいました。クリスタルということでガラスブロックの倉庫です。はい、でこのまま先に進むとこんな感じです。地下といえばワインセラーじゃないとか思ってなんかできちゃったワインセラー。樽の中にはちゃんとドリンクを入れられます。入ってますここは赤ワインっていう設定で、これねレッドストーンがポタポタと垂れた赤ワインの雫っていう感じですね。この飾り棚の中のこれって並んだね瓶みたいにも見えるなって思いません？だから割とよくねそういう感じで使ってたりもします。棚の上には瓶がやっぱり並んでるみたいな設定にしてみたりとか。これはキッチンタイマーのつもりのバナーとメモのつもりのバナーです。これね透明額縁になると結構それっぽいんじゃないかなと思ってます。これは初めて使ってみたんですけど、赤ワイン的なのをテイスティングしているつもりのビートルートスープこれかなりいいね。注目してなかったけどすごくいいね。でここで水を汲んでそのままね作れるっていう感じの、はい、ワイナリーワインセラーにしてます。このまま行きますと、はい、ここは花火作成部屋です。ここを染料倉庫にしました。ろうそくも一緒にしまっちゃおう作戦。黒曜石製造機です。黒曜石用の溶岩をね貯めるスポットを作りました。このね銅ブロックとの相性、溶岩めっちゃいいっすね。キラッキラのなんか工業路みたいな感じ。ショートカットコースもあるんですけど、せっかくだからここを通ります。木に吊り下げられた階段ですね。ですぐ見えるのはここ、防具立てと各種こうドロップ品の道具をいる場所。ここはですね実はお風呂の近くの樽なので、着替えとかが入ってるよっていう設定ですね。これはお風呂こんな感じです。凝海岩と銅ブロック、酸化した銅ブロックを使ってみました。ちょっとなんかエキゾチックなお風呂ができました。このまままっすぐ行くと、本当はアレイちゃんの部屋にしたかったくつろぎの本が読めるサンルームです。ここね星とか見るのもすごく綺麗です。はい、ここがリビングダイニングです。桜とかをちょっと散らしてみました。一面だけ色変えたかったんですが、なんだかパーティーピーポーなキュートなルームになりました壁の寂しい部分の装飾に多分バナー飾りをイメージした装飾をしてしまったから、そうなるよねっていう感じですね。ここにはこんな感じのものを入れてます。カレンダー、時計、バナー飾りっぽい何かで、なんか天井低くてシャンデリア風なちょっとした何かを飾りたかったんですが、そんな高さもなかったので、気がついたらこんな風な照明ができていました。急に現れるなんかちょっとゴージャス感これ一般住宅じゃないよねここにはいくつか棚があって、ここからねテラスに出られます。お洗濯物もここに干します。これ干し終わった洗濯物入れで、こっち側、ここから通れるんだけど、こっち側に行くとここが地図部屋です。こんな感じになってます。
まだ1枚しかないけどこれがたくさん溜まっていくのが楽しみですね。で、これが1回を紹介する時に言ってた竹自動製造機です。この木が見えるのを邪魔しない椅子、違う、木が見えるのを邪魔しない階段を結構いい感じに作れたかなと思います。ちょっと登るのは大変だけどね。おしゃれは不便って言うもんね。で、ここがエンチャントボンルームですね。ここがエンチャント部屋で、ここはエンチャント倉庫な書斎です。ちゃんとトイレもあります。はい。で、ここから街が一望できるという。で、この木を通っていくと、はい、ここが私の主寝室。リスらしくね、木の枝の上で寝ます。はい、ここが私のトレジャールームです。まだまだ全然ね、そんなに何もないけど、レコードとか、こんな感じで、壺のかけらとか、こっちには場所、家事型複製材料みたいな感じで並べた家事型が入ってます。もふもふ、リスのしっぽいっす。はい、ということで、いかがでしたでしょうか？今回ですね、装置を5個ぐらい作っちゃって、内容詰め込みすぎて、ちょっと長くなっちゃった。はい、ということで、本拠点内装を作っていきました。今回も最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、X と Instagram のフォローも良ければお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。まったねー。